ついに、その時がやってまいりましたな。うん。やってまいりましたよ。ほんまに。やれるんですか？言われてますよ。ほんまに。あ、なんか僕もさっきさ、フットビン見たらさ、めちゃくちゃ値下がったよ。ミアハムとかさ、ほら見て。40万値下がってんの。やばない？まあ、毎年恒例の流れではあるんですけど、びっくりしますよね。まあでもね、まだあれですよ、全部のカードが値下がっているんで、そんな売れることはないですけどね。下がりっぱですか？わからん。まあでも、基本的には下がるんじゃないですか。今日のロイキンと、あさってのトレゼゲで、市場がビビり散らかしてる可能性もあります。はい。でも、ロイキンを使う上でのポイントは、マジで、しっかり強パスを、ゴリ押ししていくことですよ。まあ、もうちょっと Y 使ってみる？カーブ99男。行くと。わお。わおわお。やっぱこれよ。うん。これ。あ、なんか、操作しやすくなった。やっぱ。フィニッシャーすごいな。おい、ナイス。いいね。やっぱ栄冠9は強い選手が2人以上いないと成立しないですよ、なかなかね。あ、ごめん。おい。はい、素晴らしい。今日はでもロイキンスペシャルやから、あれやか、ほんまロイキンの頃操作してるところだけで、あの動画もう35分いきます。はい。そう、ロイキンなら単体でもいけるやろっていう圧倒的信頼。あ、いいよ。ほい。あ、いいよ。ね、僕があれか？ 400 試合使った結果、ロイキンの扱い上手くなっただけかこれ。ただ、ペースが上がった感は分かりまへん。今んとこ。正直、その、元々のロイキンに比べてどう変わってんのって言われたら分からん。違いはマジで分からへん。違いは分からんな。お前ら左上ロイキンや、また。おい、素晴らしいね。察知してるね。いや、だからなんでこのアウトできらへんの、あんた。いいね。やるね。ちょっと大活躍ちゃう、マジでこれ。マジで。全然蹴れへんし。ナイス。来た、チョコレ。あ、惜しい。これは来たね。はい。ほら、頑張ってるやん。タックル成功率 56%。なんで？低ない？はい。はい。はい。はい！ロングシュート99。シンプルに。そういう感じはありますよね。わいーわーいわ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 いナイスルーキン。ナイス！素晴らしい。ナイス、ちょっと違う。パニックなった、今。やべ、やった。意味わからへん。いやー、見た今のロイキン。勝手にやったやろ。ああいうことなんですよ。ナイス。このわちゃわちゃ力を持っている選手は、守備的な貢献度は非常にいいですよね。ナイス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 、素晴らしいよロイキン。いいよ。もう全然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 ピューシルエット、ありがとう。あ、いいよ。
ナイス、いいよ。ナイス。ナイス。いいパス。アブミーナ、ナイス。スバラ。欲しい。うん。まあ、ちょっとずっとドラクターやってたからあれやけど。まあ普通に強くなってると思いますよ。はい。ボール取るキレが上がってる気がするな、やっぱな。スピードが上がってるからかなんかわからんけど。結構四角のタックルがなんか伸びるようになってる気はしますけど。まあそれは気のせいかもしれんけど。まあ、18万やろ？まあ押せばいいんちゃう、全然。僕は全然いいと思いますけど。まあでもその、取って、強パスする以外のことは別にできないんで、なんかそれ以上を期待してる人からしたらちょっとあれですけどね。しばらく使うと思いますよ。まあ一応エボリューションがもし来たらどうなるかなって感じだけど。まあ強いやろこれ。どう使おうかね。まあ思いっきりシュート上げるか。ちょっとね、ロングシュートが低いな。中盤なんでね、後ろからそんな長距離でシュート打たないって考えたら、違う方がいいかもしれんな。ボビチャ多いな。お、はだれだれ。ガニーシャレンタルやったら20試合ぐらい持ってんな。あ、これかベルカンプ。ベルカンプは確か鋭いパスですよね。おお、かっけー。ほい、おー惜しい。ほい、いいですね。ほい、欲しい。ほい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 、欲しい。なんかすごい失点してる、知らん間に。ベルカンプ、え、わからんかった。ワンダボにするか。ワンダボはのフィニッシャーですね。はい。あー、シュート早っ。おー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 、あー、はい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 。ワンダボ、おーおーおー、抜いたやるやる、抜いたやる。頑張れワンダボ、ワンダボ、ワンダボ、おー、いやまだいける。頑張れワンダボ、まだいける。レインボーバル、ありがとうございます。ワンダボー、とんでもない軌道だ。なんでなんでなんで、はい、いいね、決めるね。あの、1試合5ゴール2アシストしたらややこしいから。今の免許ってすごいね。なんかね、何月何日まで有効っていうのがあるやん。あれがね、令和何年、かっこ2000何年って書いてたよ。架空やんな。うまい！せい！よいしょ。ワンダバー、ワンダバー、決定力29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 、29。おほほ、嘘やろ。僕も普通にあのサイドネットかと思った。やばっ！嘘やろこれ。5試合9ゴール3アシスト。確か一番最初の試合で6ゴール2アシスト。5ゴール2アシストか。まあでも毎試合点取ってるから。まあぼちぼちでしたね。でもあんま言うほどなんか縦にゴンといけへんかったね。ぼちぼちでしたね。
寝よっか。みんなもマジでもうあれちゃうの、そのいろいろもう始まるんちゃうの、ねえ寝なあかんのちゃいまんの、言うてるけど起きてる場合違うのちゃいまんの。ロイキーンも拝んだしね、うん、まあぼちぼちやれましたよ。ロイキーンも拝んだ、まあいろんな選手も使った。これ以上何をすることがあるんですかね。いやマジでほんまに年明けた最初の方が勝負やからね。マジ寝るわ、肩にも悪いし。まあたまたま起きたか見るけどね、うん、今日は何でしょうか。今日はあれや、石や、石男だ。デイリーやろ、まず今日で14多分いた。あーやっぱ CDM や、強いね。結構ブロック、パスカット、エアリアル、 CDM、 CM か。188cm、まあ悪くはないんじゃないですか。全然でかいしボール取りやすいし、まあブロックがどこまで生きるかは分からんけど、普通にいいカードですね。なんかここに来てめちゃめちゃまともなカードが来ましたね。ショートパス96なんで、まあ基本的には大丈夫やと思いますけど、このパス系のプレイスタイルがないのと、あと容赦なしがね、何気になくてスタミナ80っていうのがね、まあセンターバックで使うならいいでしょうけどって感じかな。センターバックで使う方がいいんかな、これだから。センターバックで使うべきなのかな、なら悪くないね。あー、まあ、結構安いですね。TOTW が3枚いるんで、まあそれだけで9万ぐらいするけど。いや、そんな安くないか。20万ぐらいか。まあそんなもんか。逆に CDM やからこの値段で来たっていう風に考える方が自然というか。まあ、エアリアルも持ってるしね。いや、ほんま悪くないと思いますよ。来てないやん。来てないやん。とりあえず TOTW 見るか。サラー、フォーデン、ラファ。お！確かこの人あれやんね。2点取った人やんね。坂本達弘選手。おー。いいっすね。なんか、中盤って感じ。サラーいいね。まあ、やっぱさすがに2ゴールいちゃしたら来ますよね。マニー、サラマニー、あら。フォーデン。フォーデンは、プレイスタイルとかついてないと。お、パーマーや。おう。ついに来ましたね。なんか、めちゃくちゃ強くなってんね。オリーセ。おー。かっこいい、この写真。この写真かっこいいね。まあでも悪くないシューやね。まあ、サラーも、いいし。あ、ゲーム固まった。どうせ何にも告知来てないんやろな。なんかあっちあっちとか言ってるけど。何ですかそんな。来てるんですか、え、どういうことな、なんだって、あの伝説の、で、伝説のバーサス、なんだってバーサスリベンジで、伝説のアルティメットチーム過去最低イベントの7回。一番期待値が、期待値と裏腹にクソイベやった FC バーサス帰ってくるんですか、これがもともとどういうイベントやったかって言いますと、同じ選手に2つのパターンのカードが出ますよっていうイベント。端的に言うとね、2つのカードが同じ選手に対して出ますよ。例えばラッシュフォードやったら、まあラッシュフォードいたんですけど、ラッシュフォードやったら、まあそのペースが高い版とドリブルが高い版ですよっていうのが出るってイベントやったんやけど、もともとの告知のされ方が、プリシッチが、なんかメインキャラみたいな感じで、これアイスの方はスキルが5、ファイヤーの方は逆足が5ですよ、みたいな告知がなされていたんですよ。で、じゃあ、何？アイスは全部逆足5で、ファイヤーは全部スキル5ってこと、すごいやん、このイベントって。
やばいイベントが来るぞ、これちょっと聞いたことない、こんなんマジで来んのって言ってたら、ほんまに普通に違う能力のカードが出てくるだけで、全然スキルとか逆足とか上がってなくて、もうその前段階の期待値の上がり方がすごすぎて、なんやねんこれってみんな言ってたイベントです。これさ、こんなんさ、絶対そうやと思うやん。ねえ。絶対そうやと思うやん、こんなん。あ、これファイヤーは逆足5で、アイスはスキル5だって絶対思うやん、こんなん。でも蓋を開けたら、プリシチだけやったんです。うん。そんな強化がされたの。絶対思うやん、こんなん。ジェルス、ラッシュフォード、バルベルデ、クンデ、トラオレ、コレア、ゴメス、ベレイラ、シュルツ、ムバブ、クラウドムス。まあ、蓋開けたら。僕でもあんま使ってるカードおらんかったな。正直あんま使ってなかったな、これな。まあ、シュルツがちょっといけるかもとか思って使った気するけど。ちょっとファイヤー燃えすぎちゃうね。大火事やん。ブルーノめっちゃ来そうやな。パワーシュートブルーノとトリベーラブルーノとか超来そう。51か15アントニー。シザースもできへんぞ、これ。エンドウより、なんか、ヌネスとかの気がする。ヌネス来そうヌネスめっちゃ来そう。ボロクソを言われた伝説のイベントを復活させるというこの挑戦やからね、これは。いいから我々への挑戦ですよ、これ。まあセンターバックやろな。普通の強化はもうしてしまってるわけやから。でセンターバックで曲芸師プラスがプレイスタイルプラスになってると思う。いやでもまあエアリアルもあるけどな。でも強くないやろな。だってここに来てトレゼキのセンターバックが一番強いゲームですとか言われたらよくわからんもんね。